やってきました。アフター4のチケットでちょっと潜入しています。もう多少2017盛り上がってますね。今回ねこの電子チケットっていうのがあるんで、待たずに事前に予約して入りました。まあ主に車なんですけどね、モーターショーはいち早くねバイクも来年のモデル展示されるということなんで、ちょっと楽しみですね。はい、モーターショー行ってきました。ね、会場の音が結構うるさくて直撮りしてたんですけども、ちょっと音声が聞き取りにくかったんで、ちょっとアフレコに挑戦ということで、後に撮ってます。スズキのブースなんですけども、これなんかハスラーに見えるんですけど普通車なんですよね。なんかハスラーっぽいんですけどね、結構大きくなってるみたいです。ヤマハ、これですね、自立するバイクなんですよ。押すんですけど倒れないんです。自分でこう制御して姿勢を倒れなくしてるんですね。いや未来ですねこれ。どういう仕組みなんですかね、この倒れないっていうのは。調べてないんでわかんないんですけどね。すごいですヤマハさん。これはね、四輪を出してたんですねヤマハさんが。でピックアップになってて、後ろにバイクがこう2台置いてありました。オフロードモデルのね、大きいバイクとキッズバイクになるのかな、親子で楽しもうみたいな、なかなかいいコンセプトですよね。YZ の 450F ですね。はい、 R6、またがってきたんですけどね、もうほんとかっこいいこのバイク、欲しいです。普通にはい、川崎ブースですね。多分バイクの中ではこれ川崎のブースが一番盛り上がってましたよね。この Z900RS ですね、これはみんな注目してました。かっこいいですけどね、ちょっとね期待をしすぎたかなっていう、その感は否めなかったです自分は。でもねこの元コルセがねやったカスタム、これなかなかすごかったです。なかなかというかものすごかったですね。カーボンもりもりでブレンボもキンキラキンだし、オーリンズのサスにでこのブレンボブレーキですね。であとマフラーがすごい蜂の巣みたいになってすごいですねこれ。速そう、はい、KX、オフロードもね乗ってるので、こういうモデルもちょっとカスタムの参考になっていいかなと思って。川崎やっぱかっこいいっすね、オフロード緑が合う。 ZX10WR かな、すごいかっこいいっす。アク
ラボビッチマフラー、H2 ですね。スーパーチャージャー搭載のものすごい速いバイク、風格が違いますね。川崎はね、相当なんか展示に力入れてました。見てて楽しかったです。 Z900RS のカスタムコンセプトですね。はい、ホンダブースです。タイプ R から始まって、NSX、2400万ぐらいでしたっけ、確か。ハイブリッドカーですね、スポーツカー。いやー、洗練されてますよね、NSX は。やっぱりかっこいいな。はい、この辺はね、あのプロ選手の、展示があったりしました。レーシングマフラー、はい、モンキー新型のやつで、こちらがカブ。どうやら1億台売り上げたらしいです。60周年ですか、カブので。生産拠点が熊本 あの日本に移されたみたいで、これも嬉しいですね。日本人としても世界で愛されるカブということで。モンキーはね、これおもちゃとしてすごい面白そうな感じでしたね。 125cc だったかな、ちょっと大きくなってるな感じですね。はい、モーターショーちょっと駆け足だったんですけども、ざーっとちょっと見ていきまして、まあ、アフター4のチケットだったんでね、そんなにちょっとじっくり見れなかったんですけど、まあ、来年はね、ちょっともっとじっくりと腰を据えて見ていきたいなと思いました。車中心のね、展示会なんですけども、モーターショーはバイクも今回はね、Z900RS を代表にですね、結構各メーカー、特に川崎とヤマハはなんか力入っているように思いましたね。ちょっと本当はね、じっくりと見てきたかったんですけどね、まあ、来年はね、もうちょっと1日ちょっとゆっくり見れるように時間調整して、来たいなと思いました。というわけで、モーターショーかなりね、はしょりはしょりでざっくりなっちゃいますけどね、こんな感じで見てきたんですけども、次回は、また、大型バイク選びの最中ですので、元ブログで、その経過なんかも報告できればなと思っております。どんなバイクになるかね、モーターショーを見てちょっといろいろ分かりましたので、その辺のところもですね、お話しできればなと思っております。それではね、ちょっと雑な編集になっちゃって申し訳ないんですけども、また動画でお会いしましょう。ありがとうございました。